ではですね、早速ですが、企画に入っていきましょう。まあ、なるほどくんといえば、皆さん異議ありですよね。そうだっけ？ああ、やれやれじゃえ？なかったっけ？なんか何が？もう、なるほどくんはちょっと。なるほどくんは異議ありなんですよ。なるほどくんといえば異議ありなんですよ。ああ、無理そうやなりとん思ってた。だ。なんで、今回はですね、まあ、第1話から、第4話までを通して、個人的に好きな異議ありシーンっていうのを皆様に選んでいただきたいなと思います。早速、じゃあどうぞ。今だよ。やれやれボットの今？意義ありじゃないよ。意義あえ？り。ここに意義あり。いや、異議あり。1話から4話での中で選んでください。てか、挙ない手制なな。の？これ。え？ なさしじゃなくて挙手制なの？ 挙いや、今手制だどうよ。しても、どうしてもここに、すでに議題に意義ありって言いたかったから言っちゃった。ああ、なるほどね。あ、じゃあ、どっかで聞いたことある。どっかで聞いたことある。どっかで聞いゆたきひろ！ことあるけど、その人は言ってない。ゆきひろ！ラーメンばかり食べてないで、そばを食べなさい。らしい、なかった。なかった。で、何の話だっけ？あ、じゃあ、俺、あれだな。承認席に立った伊藤刑事が、いきなりっす！なんか、言ってもらっなんかて見たいい？ことなきシーンばっかり語られてるな。そこに意義ありだよ。まあ本当に真面目に言うんだったら、カルマのとこじゃないかな。ああ、カルマああ、ね。カルマね、確かに。うん。私も千尋さんの時の意義ありかな。なんかチュートリアル終わって、なんだっけ、コナカこの中。追い詰める時の意義あり？ゲーム始まったって感じしない？確かにね。日本語の人だよ。日本語の人ね。日本語。苦手なんだよね、日本語。最近切り抜きで見た。もうむかつくからさ、一部のところバッサリ切ってやった。アメリカンジョークって、本場のアメリカンジョーク。いや、そりゃそう。だって俺、これ確認したとき、こう頑張ったんだよなと思って見たら、ばっかりかね。俺の中の意義ありで一番、なんかピンてくるの、まあそうなんだよ三剣ね。のさ、最大後の体方意義あり言ってんの、みつるぎの方なんだよね。意外とね、なるほどくんよりもね、みつるぎとかの方が言ってたりするしんかだよも、ね。みつるぎ、なんかさ、第4話とかでさ、なんか私犯人だみたいなこと言って、意義あり言ってるじゃん。あそこがさ、もうイメージ強すぎてさ。わかる。一番強いの、とりあえず意義を申し立てるじゃないの。意義ありって言った後にね、とりあえず意義を申し立てる。とか、意義を申し立ててる間に何か思いつくかと思ったが、思いつかなかったとか言っぬたるし。るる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 
あれお前どうしたの？こっちが分かってた。こっちが分かっ、じゃあ、俺はあれだな、カルマの指パッキン意義あり。もうほぼ毎回だよね。指パッキン毎回いると思ってる。だってさゆりさんのとこあたりだったっけ、あのもう5回ぐらい連続でさ意義ありっていう。うん、だってナルゴくんがなんかネギスラブルだけで意義ありの決まりのあのムカつく顔でチッチッって指あるんよ。いやもうあれはね、みんなムカついてるの。ナナノさんが多い。みんなの好きな意義ありのシーンはこれでよく。うん。そうですね。まあでもそうだね。ミツルギのね、てかミツルギが強すぎるんだよね。意義あり。そうだね。シンプルに。もうね、なるほどくんはやっぱね、やれやれの方が印象強いよ。何かあるたびやれやれって言ってるから。そう、もうそうね。毎回なんかやれやれ言ってるもんね。うん。残念な8つ目。また本当に言うんだったら、多分意義ありよりも待ったの方が多いね。ああ、そうだね。なるほど、君に関してはそうだね。そうそうそう。待った。
剣が意義ありって言って、なるほどくんが待ったって言って、そこでバトル始まるからさ。私、なるほどくん、基本、なんか揺さぶるってるだけだもんな。揺さぶるだけとか言うの、合ってるけど。自称弁護士がハッタリかまして、ただ揺さぶってるだけだから。そうだね、そうね、公認なんだよな。自称弁護士が、なんか弁護士パッチに似たひまりつけてるだけなのね。そうそうそう。なんだ、このバチという、なんか、変な丸い、なんだ、この花、暇、わしは暇なのか？何の話？何の見話？せ方。何の話か分かんないけど、多分お前は暇だ。よし、暇な人を置いておいて次の議題だ、プリーズ。じゃあ、そうです熊ね。野美じさん、ゃあ、聞きましょうかね。お、はいいい。ね。まあ、熊野美さんはね、もうね、シンプルにサムネだね。サムネイサルムがネ。さ、やっぱり回を追うごとに、だんだんクオリティが上がってきてるじゃん。そうね。そう、でも、おふざけレベルも上がったよ。でもさ、なんだろう、サムネでさ、これ面白い みたいなの結構あるじゃん。だから、各々に、このサムネがいいみたいなのあったら、聞きたいなと。じゃあ、各それぞれベスト3上げてもらったらいいんじゃないですか？じゃあ、ちょっとサムネの画像を出しましょうか。じゃあ、出してもらってる間に、はい、順では、番に。まあ、熊野美さんからいきましょうか、じゃお願いします。あ。熊野美さんはね、どれだろうな。まあ、でも、22とかかな。22。キュータみんのな大好あき、みんな大好き、キュータ君を囲む会。ああ、キュータそうをだね。囲ってるいやや、これは単純にすげえと思って。いろいろ結構貼ってあるけど、全部素材別じゃん。素材っていうかつ。さ、それをなんまあ。か、ね、うまい具合にはめ込んでさ、なんかすごい拡大して、なんかお互い言い合ってるみたいな感じのがすげえと思って。あれはね、普通に好きだね。じゃあ、マップさんから聞いじゃあ、て。そし、マフさん。俺か。ちょっと構図つけがたいけどね。まあ、糸を斜め上に持ってきて、かつクオリティを高く改変してくれたサムネって言ったら、やっぱりね、トロサマンの回のね、25かな？そう、雷鳴轟かせながら、ああ、25。バックに蛇を持っている姫神。いや、ああ。まさか、蛇できたかと思って。夢神ね。そう、なんか適当ないい感じのエフェクトつけてくれたらいいなーぐらいでこれ渡したのに、まさかのバックに透過処理された最蛇 初、がこれについて裏話をしておくと、サムネ担当として。うん。最初、犬猿の仲って言うから、ワンとかウッキーにしようかと思ったんだけど、すごく未来の話をすると、ウッキーは別のところで出てくるから使えないなってなって、じゃあ次、竜と虎だって思ったけど、以下同文で、蛇対マングースだってなって蛇になった。なるほど。ああ、なるほどね。バトルする生き物、構図つけがたいバトルをする生き物みたいなイメージで、対になるのの片方をここに書こうと思って、で選んでた時に、蛇対マングースってなった、最終的に。蛇対なるほどくんカエルではなかったと。ではなかった。なでかっもそたんれがだ。わからないように、どっちとも取れるように蛇の方を選んだ、マングースじゃない。ああ、なるほどね。いや、これ本当予想の斜めいかれたね。そうきたかってなったね。これがもう俺の中では一番かな。魔改造ランキングベスト3はこうだったようです。じゃあ、そしたら次は僕ですね。そうね、やっぱり一番のお気に入りは、のこのこ刑事、あなたはインチキだの、あれかな、やっぱそう6だよ話の。ね。根強いな。根強い人あれは気。ね、やっぱね、サムネももちろん面白いけど、内容もね、面白いからね。だってもう、なんか、なるほどくんが言ってることがツッコミどころ満載すぎるんだよね、あれ。だってこんなこセリとばっフ、かり。セリフ読んでるときも笑っちゃったもん。だってさ、だって本当になんかさ、セリフ読んでる途中でもう、あれじゃん、笑いこれ笑っまあ、てこた。れでもなったかね。
しかもセリフで、そうセリフの名前に一回さ、あれ選択肢出てくるじゃん。うん、どうぞ。あなたはインチキだっていうやつ選んだ後にこのセリフでさ、うん、しかもあの時本当にそのまま言うんだってみんな思ったよね。うん、思ったし、あの時の選択肢全部おかしいんだよ。ミツルギがインチキだと、ケイジがインチキだと、自分がインチキだって。どれも全部インチキだよ。どれ選んでも全部インチキじゃん。じゃあ最後、お姉ちゃん。私が選ぶサムネ3選なんだけど、あの、すっごいシンプルなんだけど、17のサムネ、1個目が。本来そこに存在しないベニヤ板を描き、本来そこに存在しないトノサマンスピアカッコカリをぶっ刺すっていう、うん、いやこれ最初にもらった時にあまりにも画面が寂しくてキャラ誰もいないみたいな、うん、ってなって、なんかやりたいなんかやりたいなんかやりたいって思って、うん、狂気やりやり、便利なうごめくベニヤ板に、もうすぐ公開されるうごめくベニヤ板に、ちょっとほらこれ作ってる時あたりにうごめくベニヤ板を取ってたのね、裏話をするとね、もうね、はいはいはい、だからなんかやりたいってなった時に、トム様のベニヤ板を作るよりうごめくベニヤ板にしようと思って未来のネタバレをこっそりしながらやりぶっさせたっていう裏話があります。あーなるほどね。いや取ってたしっていう、このシーンさ、一見何にもなんかあの関係ないじゃんとかさ、普通にパッと見た感じはつまんなそうに見えるさ、なんか結構インパクトとしては弱い、うん、そうだね、サムネなんだけど、実はすごく重要なシーンなんだよね、うん、まあ全員からそうツッコミ受けてるんですけどね、排水口が壊れて壊れてんじゃね、壊したんだよってアロンド君が壊したね。いやそこはそう、そこはそう、だって俺らが選択して壊したのは迷いちゃんだよ。壊せって言った。いやでもやれって言ったのもなるほどくんだから。そろそろ次の企画に行きますか。はい。